らくさいます。こんにちは。こんばんは。怪談実話の実況をやっていこうかなと思います。一度、いや、二回くらいってことがあります。でも一回やったことあるんですけど、また最初からやっていこうと思います。では、開始。お、びっくりした。朗読ゲームしません、気が向いた時だけやります。カースジャマ、お、鐘の音、お、お待ちしていました。謝っていただか、いただかなくて結構です。いえ、大丈夫です。このさ、いで時間遅れるの仕方がないです。でさ、どういう意味、夏ってこと？ごめんなさい、ちょっと待ってください。ドキドキ頭が混乱するんです。男なのか女か、頭が真っ白になるんです。てんてんてん、大丈夫、行こう。行きたくねえよ、毎日なんか。こういうやつになんかに。あ、近いのか。おう。分かってても、怖い。ファーじゃないよ、怖いよ。この相手いただいた冊子、やめました。お前、後ろか。でも数えるほどしかないとこない。俺もね、雑誌はね、数えるくらいしかないね。なんか、えいって言われるからさ、語り手、この文字の人か、文字の人が主人公なのか、それとも聞き手がね、聞き手顔がね、俺主人公なのか分かんないけどね、聞き手かさ、聞いてる方かさ、何言ってるか分かんない、何をね、書かれることがないっていうのは、ね、珍しいね。子供のようなこと待っていたわと、大きく、すごく大きい、やめよう、すごく大きいです。いや、目当てたに、やるってね。お、不思議な感じ。はい、よくわかりましたね。で、噛んだ。全員嘘をついています。全員反対のことを言う人、大事一人としていないでしょう。そんなことはありません。最有機万年ですって言ったのかな、聞き手が。全員そう、不思議な感じがした。あ、びっくりした。ピリピラリンつって、ね、何、びっくりした。なんかボーンボーン、ピラリンピラリンになったからさ、超びっくりした。鐘の音と同時にさ、LINE の音か、通知の音か。あ、ちょ、マウスか、マウスか、ちょっと、Bluetooth か、Bluetooth つか、Bluetooth で、ちょっとね、やってやって、たまにバグることが、バグっていうか、ちょっとした動作不良が、全員嘘をついています。ということは、言ってる人、文字の人が話してる人がね、嘘をついてってことでいいのかな、決まり。この村のもの
外に出ること禁止されている。この村の外のもの変なことだった。外のもの入ってこえること特に禁止されていません。日暮らしみたいだね。なんかこれ日暮らし全話見たけど、日暮らしの回の方も見たけど、ストーリーがいまいち分かんなかった。外のことは少し知ってるよと。知っていても知らないことにしていた。ブラックか、ブラック差別的な感じかな、かなって、まあ、あんま言っちゃいけないことだろうけど、まあ、ちょっとしたね、朝鮮の方かな、まあ、朝鮮の人かとは分からないけど、このゲームのね、話では、いろいろ面倒なんです。他の村の人ですか？ありません。お、あんたんちか。あ、着いたと。波板になってんな。ここ、波板に。日本家屋？そういうことはブラックじゃないな。ブラック、あんまブラック言うと、あ、バッシング、ブーイングから言っちゃあんまり言わないけど、ね、日本家屋っぽいね。朝鮮もこんな感じなのかな。どうぞ上がってください。これはいただけるんですか。早いか、あれのね、あれのさ、あのエンターオス、おお、エンターオス速さって、おお、甘いもの、羊羹、水羊羹。なんか文章を書いてさ、甘いもの好きなんです、甘いもの大好きなんですでね、文章体書いて似たようなこと言うっていうね、同じようなこと言うっていうね。前もあったっけ、あ、これじゃねえよ、んこれとかさ、うん、てんてんてんとか、あ、ちょちょちょ、間違えた。おう、洋風だね。灰皿これお茶、おい、お茶、茶のお茶しかないです。それでいいですか、それでいいですかって、なんか変だな。それでいいですか、まあ、そのお茶でいいよ、うん、勢いいいな。茶ばばばばばばって、いいですか、近くて、いいな、いろ、いや、いて直さなくていいよ、別に。右手の方、俺と同じタイプか。俺と似たようなこと言ってる、もしかして聞き手の人。続きお話しします。おお、田舎、山、山かよね。山ずっと家少ないな。だいたい1,2,3,4,5,67,8,9,10,11,15くらい、12とか13とか、14、この傘の部分、14とか14部分、村の外の人たちが来た日のことを、なんか発音がおかしかったな。村の外の人たちが来た日のことをよく覚えています。すぎる声、さらに声、たくさん聞こえました。何かが壊れる音、たくさん聞こえてきました。とても長い時間聞こえてきました。とてもとても長い時間聞こえてきました。無駄な、やめよう、泣きながらやるのってね、泣きながら、泣き真似しながらやるのって大体書いたと
一生穴山市民について書いたと。でも村の外を村だっけ、村の人を外連れていくのを実は言っちゃうのってダメなんでしょう。警察病院なんだろう、警察が怒鳴ったりして入ってきて情緒不安定な中で病院にいいとか、全員あなたも含めて全員なのか、語り手含めて全員なのか、語り手除いての全員なのかってね、それとも時系列がちょっと昔とかで少しして、ね、戻ってきたとかなのかな。自殺しちゃった。あ、担当直前に言えば自殺ってそうだよね。言う？お、村から村から離れた場所に住んでいた曽祖父、ひじさん家、あ、ここプロッチーだな。プロッチーとフォースだな。いや、モリーとかコグブリーとかネズミとか入ってそうだよね。ミミズとかミミズ いないと思うけど、土の中っぽいけど、連れて帰っちゃったのか。うん、私の家って捜査服の家じゃなくって、ここん家じゃなくって、本来のあなたの家ってことかな。うまい気にぶたちゃった。私以外誰もいないです。今誰もいないっていうことは、今誰もいないっていうことは、なんだろう、全員嘘をついてますってことは、あなたも大吹きだ。時間見えと思って iPhone 開いたら LINE 開いちゃった。今ね、夜の7時でございます。19時20分でございます。全員嘘をついてますってあなた言ったからさ、あなた嘘ついてる？本当なら、本当の話、あなたの話が本当なら、あなたの話が本当なら、あなたは一回消えたと、警察に連れて帰ったよと、連行されたよと。で、あなたは、連れて帰った日は、CG さんの家にいて、CG さんのお家にいて、あなたは一回連れて帰ったと。CG さんどうしたの？刑事さんいなかったな、一緒に。全員自殺したのかな。全員なんか知んないけど自殺したっぽいね。誰か何人かは。やっと帰ること家に。あ、また話してよ。あ、でも全然知らない。体が弱い、風邪ひきやすいとかかな。あ、健康体って生まれたよと、免疫力がないよ的な、風邪ひいちゃったよと。母さんのこと、気形の感じ、健康体つってやな、免疫がないとかかな、免疫力がないとか、風邪ひきやすいから母親を責めるよと。祖父や祖母は随分母を責めたよと、自分のことは泣いてるよと。あ、寝返ってんだ、そうだよさ。違うな、ね、寝くさめていたよと。あ、ね、姉ちゃんが一族の話言い過ぎじゃねえ、そう言ってました。さすがに言い過ぎだよ、ね、差別されてんの、家族から。だから、ひでえな、全員に、そう、そうか、亡くなったから家出たと。
なんか、サウスオブはどうしたの？サウスオブはどうしたの？って言うと、言おうと思った瞬間に、この文字がね、できて、出てきたから、やめたけど、ヒーバーさん死んじゃったんか。おいださいと。邪魔っておいださん。変わり者。を山の奥、山奥、千人。千人無駄じゃないか。千人か。一人で言いたいな。え、画像はイメージですみたいな。画像はイメージですみたいな。コンクリートだよな。うん。一目でこうやっていた。え、曽祖父が村の人と関わりたくなかったからなのか、村の人が、あなたの曽祖父に関わりたくなかったと。どっちか、わかんない。けど、あ、曽祖父からも言うたな。言いづらくなるぞ。捕らえられた。亡くなれた。やられた。謝っても許せ。許してもらえなかったと。漏れたよな、私は。私、二人では、私自身は、混乱を。また文書代化だぞ。え？ちょ、待って。まだの人と会った？だってね、まだの人と会った？は？連れて行かれたんじゃねえの？自殺とかしちゃって。自殺で死んじゃったりとか。病院行きとか。失策だけど、施設行きとか、じゃねえの。戻ってきたの。何人ぐらい？ね、俺かじってね、俺、聞いてる方の人がさ、この文字の人じゃなくて、まあ、聞いてる人が何言ってるか分かんないっていうのはね、ちょっと、考えさせられるできない。そうですっていうのは、あ、顔に似てる。近親相関。体型も全員。体型？痩せ方？あ、やっぱ近親婚だ。やっぱ出ちゃいけないか。繰り返した結果。近親婚って危険が生まれるんでしょ。だって他のドラマズもんだけど、平等の村、平等、なんかの意味だったな。能力のハゲてた人のガラエプです。ハゲてた、奏でてた、優れてた、毎年呼ぶ4人。4人の中から選ぶのか、村の中から4人選ぶのか、どっちだ。方法はくじ引き。いや、4人から行くのか。4人の中の1人。みんなから見守られながら行くのか。羨ましい、悔しい。俺一回プレイしたけど痛い。ちょっと待って、よくしょ、寒い、暖房すぎる。一回ね、この辺だったのよ、確かこの辺りまでだけど、こんなのしすぎじゃねえ。それと同じ。健康で賢い。見た目にいい。性格いい。おう。女性も男性も平等と。8人。変えたいに実は8。わからんけど。どっちだ？実は、のはもう漢字、カタカナっぽいよね。
カタカナなのか漢字は分かんないけど、実八実は8年か。八って字ね、使われやすいよね。あ、そうだ。姉さんか。姉さんが買ったの？あ、違うな。あ、違う。それ違う。違う話だ。おう。あれの年齢ですか？私の一つ上です。一つ上。確かに。ロリコ10代。10代っていうか18とかかな。見た目、ちょっと若いっつか、見た目が15ぐらいの、本当は18歳っぽい、18歳ぐらいの。いや、処分8人までなんです。全員数ついてますって言ったあたりだね。8人まで子供を産むって処分されると。処分ってどういうこと？処分？あ、びっくりした。ヘッドセットのコードが、なんか、カサカサっつって、箱の音って。信じていいのかな、この話。8年までなんだよって。処刑っつうのは、なんだ？処刑？処分だ。処分か。処分の。処分？なんだよ、処分って。頻繁に？でも、手伝いに行けなかったと。分かりづらいよね。つらいよ。分かりづらいよ。考え、あなたの話はね、まあ部分的に分かるんだけど、聞き手の私のあなたの話は分かりやすいつうか文章体でかな、分かるけど、私の話はね、分からない。お礼目線が何言ってるのか分かんないから、私の話が分からない。宗教、神様は、最初からって言ったら、あなたの年齢はいくつか、女性か男性か、カルト宗教、あ、聞いたことない神様、宗教を、まあもう普通の学校じゃないか。え、近くない？必要ない？てか、このゲームね、だいたい20分ぐらいで終わる、18分から25分ぐらいまで終わるっつって、全然終わる気がないね。これから予測してからか、推測言えないからだからかな。で、おお、日本っぽくねえな。どちらかというと朝鮮っぽいな。机的な、机の形とか。病棟の授業、生徒の人数は、全員学年で18人。なんか8って言葉が頻繁に使われる気がするな。年に1回実習とは、ご自走、カニバリズムかな。カニバリズムってありそうじゃね、このゲームのね、中の人は。中の学校2が、ビオドラの授業。じゃなかった、実習か。まあ、カニバリズムの軽い説明は、とりあえず字幕かなんかで書いておきます。
私とてもレモンマジで欲しかったんです。くしぶき4人だったっけ、4人同時に弾くとかあったっけ。健康で賢い、性格いい、え、ちょっと待って、お金持ちの前に4人のじゃねえの、4人一緒に、そんな別の話、別の話かな、別の話か。25分、25分だった、25分だったから、一旦パート1、あー痛い、パート1はこの辺で終わりにしようか。唯一の金持ちとしたよという部分で一旦ね、一時期か超えたぐらいでやりましょう。唯一の金持ちとしたって部分で、そして皆さん今回はこの辺で終わりにしようと思います。それじゃあ皆さん、今回はこの辺で、またね、バイバイ。